今日はあのブラックアウトの T シャツ着てらっしゃるんですけど、はい、今日その T シャツを選んだ理由を教えていただければ。まあ、これは少しでもあの話題になればいいなぐらいでもちょっと気合い入りますか。そうですね、あのブラックアウト選手にいただいた T シャツなんで大切に着たいです。やっぱりこうブラックアウト選手も40になっても続けていて、父親55になるんですけど好きなサッカーを続けてるっていうことで、やっぱりその競技のやっぱ達人的な人になるには、やっぱその競技を誰よりも好きでいないと続けられないなっていうのはすごい感じて、やっぱブアカオ選手のメイタイがすごい戦うことがすごい大好きなんだなっていうふうに思いましたし、まあ、父親もそのサッカーボールを受けることがすごい心の底から好きで楽しんでやっているので、やっぱ楽しんで好きなものを続けるっていうことの大切さみたいなのは共通して持ってるなと思いました。僕はもうあのバッチリというか本当に、まあ、もう怪我とかそういうのも本当したくないんで結構気をつけてますし、うん、なんか今のところは本当に何もないんですけど、毎回こう本当なんかギリギリになんかなんだかなって感じなんで、本当に試合が始まって終わるまではもう集中切らさず、いつどこで何があるかわからないんで気をつけて生活していきたいなっていうのを思います。ナンバーの方の、金太郎選手、堀口選手の試合の日に自分がまた試合をできるっていうのはすごい嬉しくて、なんかすごい金太郎選手が好きなので、金太郎選手がこう、まあ、下馬風をひっくり返すというか繋がれるように自分も、午前の部の方でなんかいい勝ち方ができたらなっていうのを思ってます。結構昔からというか、全然自分アウトサイダーとかそういうの知らなかったんですけど、たまたまなんか友達とかが見てた映像で金太郎選手が出てて、なんかすごいファイトスタイルだったりとか、まあ、人としてもなんか一周回って落ち着いちゃってる感じとか、なんかすごい自分とは真逆の人生でかっこいいなっていう、なんか映画の中の主人公を見てるようなイメージで自分は憧れを持ってるので、まあ生き方は全然違いますけど、こう勢いだったりとかそういう、まあ人としてじゃないですけど尊敬できるのですごい好きです。